新牛の主張が強すぎる。主張つえー、こっちの方がいいのに。ご飯をおかずにお肉を食べている感覚です。皆さんこんにちは、シトアナンです。これ知ってますか？牛の主張が強すぎる牛丼ってやつなんですけど、1年前に流行ったらしいのですが、昨日知りました。完全に乗り遅れましたが、やらせてください。ということで今回は、ひと手間惜しみません、新牛の主張が強すぎる牛丼を作ろうと思います。お肉にフォークで穴を開けていきます。実はこのシーン撮るの2回目なんすよ。バレンタインがあったじゃない？急にね、こういう動画が撮りたいっていうのが思い浮かんじゃって、そっちを優先したの。そしたら途中まで撮ってたデータをね、うっかり消しちゃってたんだわ。で、さっき気づいて急いでスーパーに行って肉塊を買い直してきたっていうね、そういう話でございます。作るの2回目だから任して。動画をさ、まるっと消しちゃうなんて、ちょっとヒヤヒヤした。復元とかできないかなと思って。やがった。取り忘れとかは結構ある。リンゴをすりおろします。今日のお肉はそんなに高いものではないんです。ほんとどこでも買えるような海外産のお肉なのでやってます。リンゴ以外でも大根とかキウイフルーツとかパイナップルとか。アノンはフルーツ派なんだけど、魔界の母はお肉を焼酎で漬けます。すごい柔らかくなるんだよね。お肉が硬いってちょっと嫌だよね。お魚とかはさ、歯ごたえがあったりしても全然いいし、おせんべいとかもああいうものだって分かってんだけど、お肉って硬くていいことなくない？ビーフジャーキーだけだよね多分。お肉が硬いと口に入れた時のショックがでかい。ラップをかけて20分以上つけておきます。調べてみたら、リンゴにはリンゴ酸っていうのが含まれてて、こいつがお肉を柔らかくしてくれるらしいです。知らなかった。ただの酵素だと思ってた。玉ねぎを厚めにスライスします。椎茸は軸を落として薄切りにします。牛の主張が強い牛丼って言うと、ただ焼いた肉をご飯に乗っけただけの画像がいっぱい出てくると思うんだけど、それじゃあちょっと芸がないというか、つまんないので、玉ねぎと椎茸があるということは、どうするかみんな、ちょっとわかっちゃうかな？油を敷いたお鍋でお肉を焼きます。1目あたり1分半ずつくらい焼きます。少しね、リンゴをこそぎ落としました。焦げちゃうので。思った以上に焦げてる。まあ、リンゴはね、糖が多いんで、甘いものって焦げやすいんですよ。牛肉って表面に菌がいるって言うから、しっかりね、焼いた方がいいです。アルミホイルに乗せて、包んで置いておきます。勘のいい方は、もうお気づきだとは思いますが、ローストビーフを作っています。先ほどのお鍋に、玉ねぎと椎茸、みりん、お醤油、お砂糖、コンソメ顆粒、火をつけます。火加減は弱火です。まっさらなお鍋を使ってもいいけど、やっぱりさっきお肉を焼いたお鍋だから、お肉の旨味がたっぷりだと思うんだよね。焦げが気になる人はキッチンペーパーで拭いてから使ってください。バズレシピってありがたいよね。結構オリジナルでレシピを考えることが多いから、こういうね、ドドーンとみんなにインパクトを与えられるレシピは本当にありがたい限りですね。牛丼作ってるけど、これさ、煮カツの匂いする。煮カツみんな好き？あやんちゃん大好きなんだよね、煮カツ。この玉ねぎとさ、お出汁の香りがいいよね。今さ、煮カツって言っておきながらさ、カツ煮とも読むよね。どっちがどっちなんだろう。アノンは煮カツ派。塩ラーメンはラーメンじゃん。ラーメン塩にはならないから、煮カツもカツだから、カツ煮が OK になったら、ラーメン塩がまかり通るのではと思ってしまった。へりくつだよねー。どっちでもいいと思います。しんなりしてきたら、お肉を入れます。蓋をします。できるだけ火を弱くしてください。超弱。消えそうな命の明かりみたいな感じでお願いします。じゃないと、お肉に火が通りすぎちゃって硬くなっちゃうんで、3分ほど煮たら、ひっくり返します。よいしょ、よし、しっかり汁に浸してください。また蓋をして煮ます。
紅生姜を乗せて、できた。完成しました。新牛の主張が強すぎる牛丼です。このままではいただきますできないので、ちょっとね、このトッピングをどかしちゃいましょう。いただきます。ちょっと全然、ちょっと待って、よいしょ、はっはっ、ねえ、疲れない、こうから、こう、こうだ。いただきます。よいしょ。おいしいです。ちゃんと変えれました。柔らかい。見た目完全ローストビーフだけど、味は牛丼。牛の主張つえー。柔らかくて赤身肉の旨味を感じます。食べ応えありすぎ。では飴色玉ねぎとご飯を先にお口に入れて、うん、ワンダフォー。これさ、絶対ね、こっちの方がいいのよ。ほら、フルコース食べるときに手でパン食べるみたいな感じで、手でこうやってハンバーガーみたいに食べて、ご飯をちょっといただくみたいな感じがいいんじゃないかな。おいしいよ。牛丼はしみしみ、クタクタこそが至高だと思ってましたが、こういうのもありだと気づかされました。ご飯をおかずにお肉を食べている感覚です。甘じょっぱ玉ねぎと椎茸の香りがヘビーなお肉を優しく包み込む。柔らかいお肉をお口いっぱいに頬張れる幸せ。そんなわけで今日は新牛の主張が強すぎる牛丼を作ってみたんだけど、牛の主張強かった。牛丼の味付けが意外にも赤身肉にぴったりあって、ご飯が進む、いやお肉が進む味でした。今回リンゴを使ってみたんだけど、歴代で一番お肉が柔らかくなった効果を感じました。皆さんもぜひ作ってみてくださいね。では次の動画でお会いしちゃうぞ。シトアノンでした。バイバーイ。